皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本の観光業復活の兆しについて取り上げようと思います。2020年はまさに日本の観光業にとっては衝撃的な1年となりました。なぜならば新型コロナウイルスが中国からさらに世界へと感染拡大し、これによって旅行というものが世界中で規制されるようになったからです。同様にして日本においても世界からやってくる観光客についてはそのほとんどがシャットアウトされました。ですから海外旅行客向けに特化したような施設についてはお客さんが全く来ないといった形で経営破綻する例というものが後を絶ちません。そして日本人向けの旅行業をしていた人たちにしてみても同じように打撃を受けました。なぜなら新型コロナウイルス問題というのは世界中のだけの問題ではなく日本においても同じように問題となったからです。感染拡大期においては皆さん行動を自粛しましょう、旅行なども控えましょう、外出そのものを控えましょうといった話が広く国民に浸透し、それによって旅行業界なども大打撃を受けたからです。現在では GoTo トラベルキャンペーンなどを通してこの旅行業界へのテこ入れなどを図っているわけですが、まだまだ不十分だと言えるでしょう。なぜならば日本人自身がまだまだ感染が完全に収まっているわけではなく、恐怖の蔓延というものが後を引いているからです。日本国内における感染者数というものはある程度の数で一定状態で推移しています。決してゼロになるわけではありません。もはや新型コロナウイルスというのは私たちの社会の中に強制するような形で経済を回していかなければなりません。しかし人々の中には感染拡大期においてマスコミの煽り立てるような言葉を聞いて、このままでは何十万人も死んでしまいますよというそのような恐怖というものが未だに残り、家から一歩も出たくないといった恐怖心にまみれている人たちもいます。ですから普段であれば毎年のようにどこかに旅行していた人も今年に限ってはいやいや旅行はやめておこう、里帰りはやめておこう、遠出はやめておこうといった形で全体的に旅行業に対するお金の支出というのは下がっている状態なのです。ですが新型コロナウイルスへの対策というものは時間の経過とともにだんだんと高度化していき、その問題の被害そのものは徐々に低下していくものなのです。ですから旅行業についても時間はかかっても回復していくでしょう。その時において日本の観光業というものがどのような評価を世界から受けているのかというのは復活の鍵となります。では世界から日本とは一体どのように評価されているのか。今回はそのことをアメリカの富裕層向けの旅行雑誌がランキングをしているので、このことを紹介していこうと思います。アメリカの旅行雑誌は世界に旅行するんであれば東京ではなく京都がまさに世界ナンバーワンだと評価しています。それでは関連ニュースをどうぞ。外国人客 99% 減だけど世界一魅力的な都市京都に。アメリカの旅行専門誌コンデナスト・トラベラーは読者投票による世界で最も魅力的な都市で2020年は京都が初の1位に選ばれたと発表した。2016年から4年連続で首位だった東京は6位に後退した。そして記事の補足。コンデナスト・トラベラーとは高所得者を読者に持つアメリカ大手旅行誌の一つです。高品質の旅行、ホテル、レストラン、買い物などに関する最新情報を掲載し、月間発行部数は約81万部にも上ります。読者の平均世帯年収は日本円で約1100万円。トラベルプラスリゾート誌やナショナルジオグラフィックトラベル誌と並ぶ北米富裕層向けの米国有名旅行雑誌です。投票は今年4月から6月に実施。同誌は京都が10世紀に建てられた寺や芸舞妓を身近に感じられることながら、今も新しく生まれ変わっていると評価した。日本酒とともに蒸留所が京都市内にできたジンの人気が高まり、ミシュランの星を持つ約100軒のレストランがあるとも。京都は他のアメリカ大手旅行誌トラベルプラスリゾートの読者投票でも2014年、2015年に連続で首位に輝くなど世界中の観光客に人気がある。2位以下のランキングは以下の通り。フランスのリヨン、シンガポール、シドニー、ウィーン、東京、ポルト、ヘルシンキ、コペンハーゲン、リスボン。そして1位に選ばれたのは京都という街だけではありませんでした。スイランラグジュアリーコレクションホテル京都、コンデナストトラベラー誌、読者投票、2020年リーダーズチョイスアワード3年連続で日本のトップホテル部門の第1位を獲得。コンデナストトラベラーリーダーズチョイスアワードは旅行業界で最も歴史のある読者投票の一つで、世界のベストオブザベストを選出するランキングとして広く知られています。今回は世界中より
71万5000名を超える読者の投票によるランキング結果が発表され、スイランラグジュアリーコレクションホテル京都は日本のトップホテル部門で2018年、2019年に続き3年連続で第1位に選出されました。スイランラグジュアリーコレクションホテル京都は2015年3月に国内初のラグジュアリーコレクションブランドを冠するホテルとして京都嵐山に誕生しました。四季折々の美しい情景や伝統とモダンが溶け合う空間、そして京都らしさを込めたおもてなしに高い評価となりました。ラグジュアリーコレクションについて、マリオットインターナショナルが展開するラグジュアリーコレクションは世界的に名高いホテルやリゾートばかりを集めたコレクションです。そしてこのマリオットインターナショナルはマリオットやリッツ・カールトンなどのブランドを持つ世界最大のホテルチェーンです。私のチャンネルでは過去何度となくこうした観光業、インバウンド需要についての話をしてきました。しかしその中において安倍政権の進めてきた観光政策には問題ありと何度となく指摘してきました。それは一体なぜかというと、安倍政権の進めてきた観光業に対する考え方としては、まず観光客というものの数を追ってきたということです。1000万人から2000万人、2000万人から3000万人、3000万人から4000万人といった具合にして、何人来ましたか、そして何人を目指すんですかといった形で、その人数というものを常に追い続けていたからです。私は観光業というものは日本の中においては非常に重要な資源だと思っていますから、観光客が来ることそれ自体を否定するわけではありません。問題なのはこの数を追っているということそのものが大きな問題なのです。そのことが一体なぜ問題なのかといえば、旅行というものは常に移動を伴うものです。そして移動というものは常に距離によってその費用が変わっていきます。近場に行けば行くほどそれは料金としては安いでしょうし、遠くへ行こうと思えば思うほどその旅行代金というものは高くなってくるものです。ですから旅行代金が少ない方が基本的には行きやすいということになります。そして地方の行政などがさあ観光業を盛り上げよう、どんどん人を招こうという話になった時に、一体どこにターゲットを絞って宣伝などを行うかといえば、それは近場の方になるのです。なぜならば遠ければ遠いほど非常に招くのが困難になるわけですから、逆に言えば近場であればあるほどこんなに安く来れますよという話として観光客を誘致しやすいからです。そのような結果として何が起こったかといえば、日本への観光客数というものは伸び続けたわけですが、その伸び続けた背景には韓国や中国からの観光客が非常に大きな割合を占めるといういびつな形となったことです。ですから安倍政権下においてインバウンド需要を取り込みましょう。海外からやってくる観光客数が伸び続けていますよというその背景には同時に弊害が誕生しました。それは海外からやってくる観光客の中に韓国や中国の人たちが多すぎるという問題によって、例えば電車の案内表示の中にハングルの文字が流れていて日本人向けではないものや、もしくは交通標識などにおいても日本語、英語、そしてハングルといった具合にして、なんでここでいきなりハングルが来るんだといった話を皆さんも見聞きしたはずです。そしてこれら韓国や中国の人々が多すぎる問題によって発生したのが観光郊外です。人数を主に追い続けてきたために、そのために多くの人が集中的にやってきた街などにおいては、その街に住んでいる人たちにとってはまさに害となる存在となってしまいました。通勤通学の足のバスなどに観光客などもいっぱいいて乗り込むことができない。もちろん同じようにして電車なども日常の足としての機能というものを大きく損なうことになりました。そして人数だけではありません。近場の人たちというのは先ほども述べたように基本的には安くて来れるというところに一つ経済的なメリットがあるわけです。そしてそのことは同時にやってくる人たちというものがどのような所得層なのかということにも大きく関わってきます。特に韓国からやってくる観光客が日本に来て落とすお金、使用するお金というものは他の国に比べて圧倒的に低いものです。しかしやってくる人数が多いのですから、行政は先ほども述べたように交通標識にハングルの文字を入れますし、交通手段としてバスや電車なども積極的に利用しますから、それらの交通標識や案内などにハングルや韓国の言葉なども積極的に入れざるを得ないような対応となったのです。これらは明らかに有名観光地に住んでいる人たちの生活というものを大きく損なうこととなりました。ですから私はこうした観光業に対する政策として政府が取るべき策というのは、あくまでも量より質へと転換することが大事だと言いました。
例えば韓国の人たちが日本にやってきて1日あたりの予算というものが1万円ですよというような人たちが100万人来るよりも、1日あたりの使うお金が100万円のような人たちというものを人数を少なくしてでもいいからやってきた方が、トータルとしては日本に住む人たちにとっても迷惑にならず、それでいて産業としても十分な潤いを持つことができます。そして今回紹介したランキングのその読者の人たちというのはまさに世帯年収の高い人たちです。ですから日本に旅行にやってこようという時になってもやはり予算というものは非常に多いわけですから、まずは旅行に行くんだったらより良い体験をしたいといった形でお金を出し惜しみせず、より高い価値のあるものというものを求め続けるでしょう。そのような人たちに対する日本のおもてなしというのはまさにうってつけの国でもあります。高級旅館にしても高級ホテルにしても高級レストランにしても、そのようなお店にやってくる人たちというものが高いお金を出し、そこで働いている人たちの給与水準というものを自然と高まります。これが安いお金しか持たない人たちというものを大量にやってきて、それによって混雑し、それによって住んでいる人たちの生活を妨害してしまうような、そういった政策を続けるのであれば、観光業の政策としては失敗だと言えざるを得ません。ですが、世界中の国々から、京都のホテルは世界一だなという思い出を持って評価してくれています。そして、旅行雑誌なども同様にして、世界へと旅行するんだったら日本が一番いいなというふうに思ってくれているのであれば、日本の観光政策というのはまさにそのような人たちというものをターゲットとすべきでしょう。観光業に大打撃を与えた新型コロナウイルスの問題というのは、月日の経過によってその問題の大きさというものは徐々に縮小していきます。ワクチンの開発というものも進んでいますし、それはいずれ完成するでしょう。そして治療方法について言っても、以前よりも今の方、そして今よりもさらに未来の方が当然のように高度化し、そしてより良い対応というものができます。ですから、死傷者数というものも以前に比べればずっと下がってきますし、そしてこれからもある程度は下がり続けるでしょう。そのようにして問題が小さくなってくれば、いよいよ世界的な旅行というものもだんだんと回復してきます。世界からやってくるお客さんたちというものがある程度戻ってくるようになった時、その時にも日本政府はまだ数を追い求めるでしょうか。そして韓国や中国からの観光客というものを積極的に誘致するのでしょうか。そのような方策というものはもう取らない方が良いでしょう。新型コロナウイルス問題によって日本は世界からやってくる観光客というものが一度ゼロのような状態になったのです。ですから今まさに政策というものを見直すのには一番良い時期なのです。人数ではなく質を追い求める。その質を追い求めることによって日本国内における観光業というものもより良い職場環境を得ることができますし、そして経済的にも薄利多売ではなくしっかりと利益を残すような形で経済的な利益も日本人のところに残ることとなります。今回のランキングで世界でどこに街が一番良いかという話になった時に日本の京都が選ばれたこと、そして日本の国内においてじゃあ一番いいホテルはどこかとなった時に同じようにして京都が選ばれた。このようなことから分かるように世界というものは基本的に日本というものを非常によく知り、そして評価しています。しかしそのような世界からの評価があるからといって京都に無尽蔵に人を押し寄せるようなことになってしまっては観光郊外というものが悪化してしまいます。ですから何よりも日本の各地、もっと他の地域の魅力を発信し、そして人数ではなく質を追い求めるような、そのような観光政策へと舵を切っていくことが必要ではないでしょうか。皆さんは今回のニュースを聞かれてどのようなことを考えたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。